和骨です。監督、和骨です。和骨です。はい、PC 版栄冠を君に、高校野球全国大会、今日は元気に5回戦、今日は元気に5回戦ですね。はい、ヒロさん、スーザンさん、トウヤさん、パイセンさん、ナミダさん、タイムオンさん、黒風さん、いらっしゃい。ヒロさん、いらっしゃい。さあ、今日は元気に5回戦。勝てばベスト8。はい、倉掃除さん、赤戸大門さん、10万石さん、いらっしゃい。今日は川崎北山高校との対戦。シャトルさん、いらっしゃい。さあ、ベスト8、1番乗りは厚木の、2番乗りは三浦美咲、3番乗りは延長の末横浜翔か、5番乗りは総武大下、6番乗り藤沢翔か、7番乗りは延長だ大清水川、8番乗りはもしもし、山北玉、いやベスト8でおかしいな、なんか今のが7番乗りか。はい、ヤドルさん、黒羽さんじゃもう1個だよね。はい、今日から元気に5回戦。さあ、三ツ橋農業、今日はん、今日はどうしたっけ、今日はアレックスだね。アレックスで、今日カレークックで、ニコニコ行ってこい。さあ、川崎北山高校対水戸橋農業の神奈川県選抜地区予選5回戦です。実況、実況太郎、解説、西川一郎さん、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。まあ、慣れてますからね。はい、ヒロさん、農協牛乳さん、いらっしゃい。ベイがね、ついにまさかのね、福岡ドームで3立ててすごいね。農協牛乳さん、いらっしゃい。はい、でしょう。下克上達成目前、あとはまあ有原か森の根がちょっといるから、ちょっとね、本当は一日休み なく言ってほしいからね。ワン、ツー、スリー、フォー、川崎北山、はい、先行川崎北山高校、妙見さん、いらっしゃい。はい、にしょ、赤戸大門さん、ありがとうございます。川崎最強、ででんででんでん、川崎最強、ででんででんでん、ヨッシーさん、いらっしゃい。一番、ちくのくん、探求単身単単身、今日の先発はニコニくんです。2番藤井くん、左バッター、アランプロートさん、いらっしゃい。あとフォアボール、3番池下くん、ドライ、牽制入れて、ドライ、三振、二つ目の三振、KK。 4番加藤君、この際はまた走ってくるかもしれませんね、エンドランか。ドライ、ファールボール、アウト、三振、アウト、全て三振、いやー素晴らしいですね。はい、さあ1回裏、三ツ橋農業の攻撃、昨日も打線爆発。いやーね、15点、3回コールド、5回コールドですからね。まあ、立花学院だけはね、コールドじゃなかったですけども。ミツバチファイ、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 ミツバチファイ。1番、グラソージ君。森さんが1番サインでした。セカンドフライでワンアウト。2番、カレー君。ファールボール。セカンドフライ、ダウツ。何番、風の谷くん。風の谷のナウシカ、ナウシカくんホームラン。今日も三ツ橋農業本塁打で先制。さあ、ここまで焼肉くん3試合連続ホームラン中。ここはしかしショートゴロ。しかし風の谷くんのホームランで先制です、三ツ橋農業。今日も早くも先制。風の谷くんは、2号ホームランですね、2号ホームラン。三振、これで4つ目の三振。三田来くん、セカンドゴロ、ツアウト。7番、秋田くん。ドライ、ドライ、三振、5つ目の三振。
さあ5番昔野くん、アウト。さあ、ところダデッコさんいらっしゃい、森さんが1番さんにいらっしゃい。さあ6番鶴山君、昨日はグランドスラム、アウト。さあ、ところ2アウト。7番早乙女君、早乙女君も昨日ホームラン打っています。レフト前牽制牽制ロー、まあ、昨日はね 1,2,3,4 5本のホームランありましたからね。昨日は5本のホームランで15対3と5回コールド。8番阿部太君、ここはサードフライ、アウト。さあ3回目で川崎北山、8番の鈴木君からドライアウト、三振。6つ目の三振。9番秋田君、ドライドライアウト、三振。7つ目さあ2巡目です。ドライトライ、単球単身単単身、三者連続。いやー素晴らしいですね、ニコニコね。ボールドライク、ボールドライク、ニコニコファースト。一番倉掃除くん、ミトバチ農業も2巡目。ファーストボール、ファーストファーストアウト、三振。2番カレー君、アウト。さあ、ところ三振も第この回ミトバチ農業。さあ4回表川崎北山、2番キャッチャー藤井君から、ノースリーと、うん、先頭バッターフォアボールはねちょっといけませんよね。ストレートのフォアボール。ドライ3番池下、ドライ、あっと危ない君パスボールでランナーノーアウトランナー2塁、2-2。フルカウント、牽制売りさー、これは川崎北山。いやー川崎北山としてはねノーアウト二塁をね牽制で刺されたのはこれは痛いですね。これは痛い川崎北山。ドライニコニ君、ニコニ君牽制で刺しました。これはね自分で助けましたね。アウト、加藤君三振。早くも2桁奪三振、4回で2桁、まあ10人中10人ですからね。これは川崎タイマー楽でしたね。さあ今日先制ホームランの風の谷くん、ドライドライ打ち上げてサードフライ、アウト。ワンアウト、4番焼肉くんサードフライ、5番昔の友は今の友、スリーベース2アウトランナー3塁、牽制牽制キロー。しかしここはソレイマ君はショートフライ、ランナー3塁ですが、得点圏得点ならず。5回表川崎北山高校の攻撃、まあしかしまだね、ミツバチが打ってるようでまだね1点しか取ってませんからね。ドライアウト、三振。実行ファーストドライアウト、三田来君も三振。12個目、接戦ですね。シエルさんに接戦ですね。アスキーアート公約応援しただけなのに怖いブラキラが発動、アウト。単球単身単単身、13個、5回で13個。7番サードブ君、
トゥーベケンゼキュースクロー。さあノーアウトランナーに8番危ない君アウトショートゴロキャラさんですニコニコのセカンドゴロザウツ。さあ1番クラソージ君ここでノーアウトランナー二塁でしたがサードレフトファールフライなかなか追加点が取れない水橋農業待ちは鈴木くんから打ち上げてアウトショートフライワンアウトドライ9番秋田くんドライボールアウト三振14個トライトライアウト単球単身単単身15個さあ2番カレー君からトライカレースペシャルさあノーアウトランナーより牽制球を打つ風の谷のナウシカナウシカ軍今日2打点目タイムリーツーベースようやく追加点ようやく入りましたね蹴る蹴るの焼肉くん今日はホームランがないアウトここまで3試合 連発している焼肉くん今日はホームランありません5番向下くんアウト待望の追加点まだもうね2塁ランナー返しておきたいですよね、まあ、逆に川崎期待は返しちゃいけないというところでしょうねさあ6番機のグランドスラムのソレイマ君ファーストゴロいや川崎大のピッチャー粘り強いですよねまあ点は取られましたがね直しか君に打たれてるだけですからねさあしかし直しか君のタイムリーツーベースで1点追加2対0まあ2点差ですからね4点入ってません三橋農業はとにかく 1試合4点が目標なんだと言ってます常々、ね、そうですね3点差を逆転された苦い経験からねとにかく4点を取るんだとトライ大丈夫ワンアウトランナー1塁4番加藤君、まあ、2点差だったらこのねランナー出てドーンっていうのがね怖いですからね1人ランナーが出たら置いとかありますからねホームランでね2点差3点差では安心できませんトライ5番矢島くんトライフルカウントあと僕は乱れここはちょっとね一発で逆転ですからねちょっとねトロフィーもちょっと行ってこいさあここはトライ気合を入れ直しますトライ6番乱れくん単球単身単身17個目の三振でピンチ脱出すぐのように打線が湿ってますね今日この段差にして今日は湿ってますね先ほど2安打サートメ君でしたがここはピッチャーから8番アブダイ君ファーストゴロコラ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 という優しい声ツーアウトランナー一塁1番クラソージ君蹴って蹴ってくろトライボボさあクラソージ君繋いだ蹴って蹴ってくろダブルさあ先ほどツーベースのカレー君やっとカレー君打ち上げたセカンドフライ追加得点ならずコラコラと優しい声とともに鈍い音がいやいやさあ8回目で7番の秋田くんあー、かけとくんです8番鈴木くんファズコラーっとファズコラーにいたかあーっとここは年齢を褒められる
ドライク。このサインは、まあ、バントしてくれますかね、ここはね。バントした、アウト。さあ、得点圏ワンアウト二塁三塁。これパスボールでも点入りますからね。ドライアウト。最新アウト。まあ、ここで油断しちゃいけませんね。18個目、2番藤井君。ドライドライ、ツーストライク。最新19個ピンチ脱出。いやー、三振取れますね、ニコニコはね。さあ、今日唯一の得点、2打点を全て叩き出している風の谷君、ここは初球打ち上げてキャッチフライ。しっかり最新で攻めるとこ締めていきますね。しっかり締めてますね。今のは際どかった。さあ、焼肉パーティー、ツーベース、気をつけてよ。さあ、ここで3点目が大きいですよ。昔のさあ、ワンナウで1塁3塁。ここはスクイーズでもう1点追加、3点目。いや、ここはね、欲しかった3点目を取りに来ましたね。さあ、もう1点取れるか。難波君、ここが打ち上げた。アウト。さあ、3対0、3点差。まあ、4点はちょっと取れませんけどね。まあ、2点差よりは3点差。ね。がいいですから。さあ、9回目で、3番池下君から。バトロー。アウト。川崎北山、左バッター多いですね。しかしね。さあ、ピッチャー加藤君、ここまで水鉢農業3失点で食い止めてます。打ち上げた、あーと、ピッチャー落球、ピッチャーニコニコ落球。いや、これは自分のミスなんでね、ここは自分で、自分のミスは自分でね、しまずでしょう。あーと、つないで、さあ、ここでまたしても川崎大山7、8、9度3度も行ってこい、3度も行ってこい、3度も元気出せ、お前のエラーだ、自分で片付けろ。さあ、片付けろ。おっと、ここで代打、2年生の根津くんです。ドライ、川崎北山の根津陣髪。ドライ、アウト。最新、これで20個目。7番秋田くん。ドライドライ、ツーストライク、牽制入れて打ち上げた、ファーストフライ、しっかり見ろよ、アウト、見たいや、ピンチで三振取れるニコニコね、素晴らしいね、ウィニングショットがありましたね。なんとか川崎隊は振り切りました。パチパチパチ、危ねえ、生まれてもありがとう。なんとか勝てた、緊張、暗いそこへ、パチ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 、キュー。やはりね、昨日のこの対いや横浜に対象してちょっとちょっと、ね、緩んだわけじゃないでしょうけどもね、はい、ちょっと緩みましたね。いやいや、どちらですかいや、まあね、昨日の大勝でね、もう、大丈夫だろうということで、ちょっと気が緩んじゃったのかもしれませんね、バッター陣がね。ハラハラの勝利。危なかった、危なかった。まあ、3安打しか打たれてはないんだけどね、エラーが加わって、ちょっとピンチがね、7、8、9度。いやー、20個取ってますからね、アウトのほぼ全て三振という、27個のアウト中、20個が三振なんで、すさまじい。まあ、ランナー出しても三振でね、はい、ね、粘り強いピッチングしましたね。まあ、あれだけ三振取るとね、やっぱりこの継投のタイミングもちょっとね、はい、まあ、結局完封させましたね、結局ね、完封しましたね、はい、危なかった。さあ、明日は準々決勝、山北大です。山北大さんはなんか練習試合はよくやってますけど、対戦はどうですか。山北大は2回やって2回とも勝ってますね。あ、そうですか。はい、さあ、勝てば、ブロック戦進出決定、負ければ敗退です。名前は、ね、練習やってますからね、結構ね、練習試合、この大清水川とかね、藤沢翔華とかは練習試合でよくやってるとこで、あんまり当たってないのここら辺ですかね。総武大下、総武大下だけでも
公式戦でよく当たってるけどな、こう練習試合やってないけど。まあ明日はね、全力で勝ちってね、はい、まあ去っていこう負けてもいいっていうわけじゃありませんけども、さあ明日は準々決勝、勝てば、ブロック予選進出決定です。はい、解説西岡さんでした。はい、失礼します。よーお疲れちゃん。よし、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 ブレイブさんがありです。はい、ナイスか、ナイスバッティング、ナイスバン。風の谷っぽいところが地元なんすかね。風の谷っぽいところが地元なんでしょうね。はい、ニコにナイスピッチング、ナイスピッチング。よし、オッケー、セーブ。よし、オッケー。はい、ご視聴ありがとうございました。 PC エンジン版栄冠は君に、高校野球全国大会は毎日やってます。明日は準々決勝。はい、おでした、おでした、おつつ、おでした、おつつでした、おでした、おつつ、はい、おつつ、おつ、おでした、監督、おつ監督、お疲れ様でした、お疲れ様でした、おつでした、おでした、おつつ、はい、おつつ。